寒夜の鼓膜を裂きしくしゃみかな。ちょっと待って、くしゃみ失礼。関夜の鼓動、関夜の鼓膜を裂きしくしゃみかな。俳句みたいに作ってるよ。ちょっと賢い、おしゃれやん。寒夜って読んどいて。分かった、寒夜って読んどくね。鼓膜助けしにしようかどうかな。うわ、さけしの方がちょっといいね。さけしの方が好き。正解です。正解むず。